70年代の大ヒットドラマの時間ですよや雑居時代で大人気だった女優の川口明さん。今ではお姿をお見かけしなくなりましたが、現在どうされているのか気になって調べてみることに。1950年3月1日生まれの現在72歳。生まれも育ちも東京都で、両親と2人の兄と弟1人の6人家族。精神女子学院高等科を中退。父親の川口松太郎さんは小説家、劇作家として有名で、大映の専務も務めた大物でした。第1回直木賞受賞者で、大ヒット映画「愛染かつら」の作者であり、1973年に文化功労者を受賞しています。母親は母子の映画で一世を風靡した人気コメディエンヌの三松愛子さんで、ちなみに妹は宝塚歌劇団24期生の紀野川瑠璃子さん。2人の子供4人の全員が芸能界で活躍しています。川口明さんの通っていた精神女子学院というのがお嬢様学校で、校則がとても厳しくて、新派で演劇をするために高校中退を余儀なくされています。新派に入った川口明さんは次第に舞台からテレビへと軸足を移していきます。数々の人気ドラマに出演し、その代表作には時間ですよや雑居時代、水漏れ光介、傷だらけの天使など、映画では黒部の太陽、犬神家の一族と、70年代に引っ張りだこの人気女優でした。雑居時代などのホームコメディではやんちゃで三枚目な役柄が多く、逆に犬神家の一族のような恐怖感の表現力は作品を見事に引き立てていました。同じく兄弟たちも活躍していて、特に長男の川口浩さんは大映現代劇の若手2枚目トップスターとして、映画「処刑の部屋」で初主演して、地上「巨人と玩具」や「有楽町で会いましょう」で共演した女優で、1952年に映画「渦潮」で佐々木英治さんの相手として銀幕デビューした女優の野添ひとみさんと、1960年に結婚して娘2人が生まれて、おしどり夫婦として評判でした。キーハンターなど大ヒットドラマにも出ましたが、一時は不動産など実業家として活動していました。1967年の芸能界復帰後は、俳優だけでなく競馬中継の司会なども務めたり、また歌劇でやらせ感満載の伝説の番組水曜スペシャル川口浩探検隊は、1977年から8年間で43回も出ています。後に嘉門達夫さんが番組を皮肉った曲で「ゆけゆけ川口浩」をヒットさせましたが、川口さんは苦笑いしながらも許したのだそうです。次男の川口久志さんも映画やドラマで活躍し、1967年ドラマ「あいつと私」でデビュー、1976年の映画「犬神家の一族」で妹の明さんとの共演が最後となっています。末っ子の弟の川口敦さんも元俳優で、高校卒業後は劇団新派に所属し、多くの舞台作品に出演されて、1971年「親バカ子バカ」で母と共演して、ドラマ初出演していて、山口百恵さん主演の赤い疑惑にも出演されています。ドラマだけでなく、子供番組のみんな集まれキーパッパにも出演しましたが、1976年に芸能界を引退後は明治座制作部に勤務して、後にプロデューサーとして2004年まで活動されていたようです。全員が芸能関係で活躍をしただけでなく、長男の川口浩さんは不動産管理会社の株式会社川口エンタープライズを設立して、文京区にある父の広大な敷地を利用して7億円を費やして自宅兼分譲マンションである川口アパートメントを運営をしていますから、間違いなく経済的には恵まれていたはずで、川口浩さんの弟2人ともアメリカ留学していますし、川口明さんも生粋のお嬢様だったわけです。
しかし、そんな幸せな家族の運命の歯車が、ある事件を境に音を立てて狂い始めます。1978年になんと、川口博さん以外の、明さんを含む兄弟3人が大麻取締法違反の容疑で、逮捕されてしまうのです。後に川口一家の麻薬汚染事件と、マスコミからもバッシングされることになって、川口明さんは不起訴処分とはなりましたが、次男、三男の2人は有罪判決を受けて、この時点で次男の川口久志さんは芸能界を引退。川口明さんも事実上の芸能界引退となってしまいます。しかし、それだけで終わらなかったのです。というのも、1982年に母を膵臓がんのため、1983年には、川口博さんの次女が血小板減少性シャーン病のため17歳の若さで旅立たれていて、1985年には父が肺炎で旅立ったのと同じ頃に、今度は長男の博さんも胃がんと診断され、一時はがんを克服しますが、転移が判明し手術するも、1987年に51歳の若さで急逝されてしまいます。1995年には妻の野添さんも後を追うように、甲状腺がんで58歳の若さで旅立たれています。最後は2008年に末っ子の敦さんが脳内出血のため57歳で急逝されているのです。残ったのは次男の久志さんと妹の明さんの2人だけ。あの事件が直接の原因ではなかったにせよ、雪崩のように川口家を押し流したのは、まさに病だったのです。現在、次男の川口久志さんは、レストラン経営などの実業家に転身して、2011年から、父の川口松太郎に関する公式サイトを、開設し、管理、運営をされているそうです。そして、川口明さんの現在はというと、芸能界引退後は、独学で、陶芸家として修行を重ねて、2010年には個展を開くまでになり、独創的な作品は完売するほど人気があったそうです。陶芸家としての活動は川口明名義だと興味本位で見られかねないため、それだけは避けてきたそうです。しかし、ある情報筋によると、2013年に陶芸活動からも引退され、すでに引っ越されてしまい、今はゆっくりされているのだとか。最後に、川口明さんはご結婚されていたのでしょうか。実は、1979年に再婚までされていて、現在の夫は、国重光弘氏という方で、国重さんは、ヨットのコーチをされていて、AV 企画に所属している方らしく、29歳の時には、ヨットで世界一周しているんだそう。それもあって、川口明さんは夫や石原慎太郎さん、伊藤史郎さんたちと一緒に、あの、戸塚ヨットスクールを支援する会の理事も務めているらしいのです。何にせよ、事件の翌年には再婚していますから、環境を変えたかったのかもしれませんね。ちなみに、1971年の初婚の相手は、元スリーファンキーズのリーダーの長澤淳さん。当時は破格の人気で、ジャニーズと並んで、アイドルの走りと言われる人気グループでした。ちなみに、メンバーにはあの、うっかり八兵衛こと、高橋源太郎さんがいらっしゃいました。長澤さんは、川口さんと結婚していた頃は、販売促進やイベントの企画会社も設立して、テレビの司会者も同時にこなすなど、とても多忙な毎日を送っていたそうです。二人の間には一男を授かっていたのですが、1974年に残念ながら離婚されています。離婚の理由は、お互いが売れっ子のため、私生活でのすれ違いが原因と言われています。長澤淳さんは、離婚して1年半後に再婚。現在はお孫さんもいらっしゃるようです。川口さんとの息子さんは、噂では、現在、長澤企画の取締役をされている、純一郎さんという方ではないかと言われています。余談ですが、川口アパートメントは現在も、人気の物件なんだそうです。
いかがでしたか？あなたはどう思いますか？川口晃さんとその一家の歴史には、諸行無常を感じずにいられません。それでも、違う生き方を見つけて、懸命に生きた彼女の生き様に、ある意味、ほっとした部分がありました。いつか、あの往年の笑顔を拝見したいものです。それではまた、次回お会いしましょう。